こんばんは、ゆなです。明日のレースでは6番のキングスバリーに注目しています。ノアちゃんと私、それにルノさんが本命の印をつけていて、安定した走りを期待しています。対抗にはリオさんが挙げており、展開次第で面白くなりそうです。次に8番のタツのキングオーですが、セラさんが本命の印をつけていて、堅実さが目立ちます。私やルノさん、そしてルナさんも対抗に名を挙げており、皆さんの信頼も厚いです。静かに馬の流れを見守りながら、レースの行方を心静かに待ちたいですね。夜風に身を任せて心を落ち着かせましょう。